どうも、手塚治虫全巻チャンネルの何がしでございます。今回はですね、手塚治虫トレジャーボックス、ドロロセカンドエディションのご紹介していきたいと思います。ファン待望のあの幻の冒険王版や単行本未収録作、そして削除シーンを完全復刻した雑誌オリジナル版がついに登場であります。登場といってもですね、実は2012年に本作は発売されているんですが、あまりの人気のために完売と。そしてその後はですね、高値で取引されるなど常に入手困難な状況が続いておりまして、ファンから再販の声上がっておりましたが、この度ついに再販決定ということであります。というわけでですね、今回は発売記念といたしまして商品レビューしていきたいと思います。さあ、まずはこの手塚治虫トレジャーボックスとは一体何なのか、ここにですねシリーズの特色が書かれておりますので、こちら見ながらご紹介していきたいと思います。単行本化のたびに書き換えては切り張り編集し、時には結末まで変更される手塚漫画。常に進化を求めた巨匠の姿勢は単なる読者サービスの域を超え、まさに編集狂と呼ぶにふさわしい大胆かつ鮮やかなものですと。ここですね、その通りでありますが、この読者サービスの域を超えたとあるように、本来なら読者のために編集するもんなんですが、手塚先生はですねほとんど自己満のためにやってるところがありまして、もはや何のための編集なのか意味不明になってるというね、とにかくいじり倒すのが大好きな作家、それが手塚治虫なのであります。時代に応じたセリフの変更から版型に合わせた書き足しや書き直し、さらには絵柄の改変まで、改訂の理由は様々ですが、ファンなら一度はオリジナル版で読みたいところ。何しろ後年の版では原稿紛失によるトレスやエピソードごと丸々カットなんて荒技まで確認できるのですからと。はい、ここですね。セリフの変更程度ならいざ知らずですね、エピソードを丸々カットまでやらかすという手塚先生ですよ。カットどころかストーリーそのものを変えてしまったりですね、まあはたまたエンディングも変えちゃったり、もうそういうこと平気でやり散らかしますからね。なのでファンはもうオリジナル版をどうしても望んでしまうということであります。そんな中、本シリーズではオリジナル版未読のファンの期待に応えるべく、各作品を掲載誌からダイレクトにスキャン、最新のデジタル処理を施すことで発表時のオリジナル版の風合いのまま単行本化を実現しました。しかしこれまで単行本化の際に再現されなかった美麗なカラーページも忠実に復刻、さらにイラストや別冊付録まで網羅します。手塚ファンはもちろんのこと、全ての漫画ファンに送る永久保存版、待望の復刻シリーズです。というわけでですね、トレジャーボックスとは発表当時のままの姿、ありのままの姿を拝めるというね、貴重なシリーズであることが分かっていただけたかと思います。いかに手塚治虫のですねオリジナル原稿がレアアイテムか分かったところで、このトレジャーボックスシリーズにはですね、ドロロ以外にもヴァンパイア、ワンダースリーと3作品発売されております。今回はですね全部ご紹介しますので、ぜひ最後までお付き合いください。まずはドロロからですね、注目はなんといっても幻の冒険王版の掲載であります。もともと週刊少年サンデーに連載されていて、一時中断してその後冒険王にて連載を再開したわけでありますが、その際にですね2人の生い立ちの物語が一部改編されております。これが単行本版では丸々カットされておりまして、以降このエピソードはですね伝説のエピソードとしてファンの間で知られることになります。その内容とはですね、百鬼丸の旅というのは失われた体を48体の魔物を倒すことで取り返すというものなんですが、なんとドロロ1体を殺せばですね全ての体を取り戻せるというですね、もうとんでもないチート設定が追加されたわけであります。しかもですね、そのドロロが魔物に作られたという設定
定も追加設定になっております。これにはですね、百鬼丸もドロロを殺せないとして苦悩をするシーン描かれておるんですが、読者の反応もですねあまり良くなく、やはりと言いますか完全お蔵入りというわけになったわけですね。そんな完全お蔵入りエピソードを含む単行本未収録の削除シーンに加えて、見開き扉、カラー扉を完全復刻した決定版でございます。このトレジャーボックスはですね、発売以来人気博しまして即完売いたしまして、入手困難となりましてですね、本当今では高値で取引されることになっております。ぜひね、今回を機会に、正規品でお手に入れていただきたいと思います。ちなみにこのセカンドエディションは前回のトレジャーボックスドロロと内容は同じになっておりますので、あくまでも再販ということでありますのでご注意くださいませ。では続いてヴァンパイア行きましょう。ヴァンパイアといえばですね、これまでの手塚オールドファンを蹴散らし、新しい手塚治虫像を構築したピカレスクの傑作であります。ドアクトを描きたかった手塚先生のダークサイドが弾け飛んだ人気作として知られておりますが、実際のファンの反応は賛否両論でありました。このあたりのロックの悪人描写への批判などを含め、ヴァンパイアをどう見るかについてはですね、チェイサーという漫画ありますので、これの第4巻19話に掲載されておりますので、ぜひ一度覗いてみてください。当時の読者の反応がですね、どういったものだったのか、手塚治虫がどういう思いだったのかを知れる面白い漫画であるので、これはめちゃくちゃおすすめしておきます。概要欄リンク貼っておきますので、ぜひご覧になってみてください。で、本作トレジャーボックスの見どころでありますが、68年の10月よりヴァンパイアの第2部スタートするんですが、掲載雑誌少年ブックが休刊になったためにですね、未刊となった第2部の掲載ですね。そして単行本未収録のシーン、ヴァンパイアの秘密というカラー特集記事、そして見開き扉、カラー扉を完全収録と、さらにはですね、本編以外にも別冊付録が2冊当時の形で復刻されております。個人的にはですね、このヴァンパイアのこの時代の手塚先生の歪んだ精神性が垣間見えるタッチというのはですね、めちゃくちゃ好きでして、明らかにこれまでと、作風が変わったっていうことをね、感じさせる異質さが何とも魅力的でありまして、デザイン的な観点から見てもですね、もうかっこいいですよね。はい、さあ最後にワンダースリー見ていきましょう。ワンダースリーといえばですね、なんといっても天下のワンダースリー事件ですよね。週刊少年マガジンで連載されるも、手塚先生がブチ切れて6回で終了と。さらにこともあろうかですね、その後週刊少年サンデーにて連載を再開させるという暴挙を披露した伝説のあの大事件であります。しかもね、これマガジンに断りもなく単独で連載決めましたからね、まさに前代未聞というね、出版社をまたぐという禁断のタブーを犯した本作はですね、これによりまして週刊少年マガジンに連載されていた6話分は完全にお蔵入りしたというね、幻の作品となっております。以後ですね、この幻の作品はですね、ファンの間知られるようになりましたが、今回はこの企画でですね、この6話を含む全エピソードの収録と、そしてさらにはもちろんカラー扉も収録されておりまして、別館のオリジナル冊子として手塚先生直筆によるアニメ版の貴重な資料も掲載されているそうです。はい、というわけで全3作のトレジャーボックス見てまいりましたが、いかがでしたでしょうか。3作ともですね、決してお安くはないので、おいそれとコンプリートできる代物ではありませんが、ご自身の思い入れのある作品には永久保存版としてね、お手元に置いておくのもよろしいかと思います。今回ご紹介した作品はすべて概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひご覧になってみてください。このチャンネルでは手塚さんの関連情報を偏って配信しております。見逃さないためにもぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ノートも更新しております。それではまた次回、次の動画でお会いしましょう。